皆さんこんばんは、西村ほのかです。さあ早速ニュース読んでいきたいと思います。いいですね。プロジェクト世界カラフルステージフューチャリング初音ミクミニ色紙コレクション第19弾ミニ缶バッジコレクションボリューム3アクリルキーホルダーコレクションマグカップがセガ公式オンラインショップセガストアおよび全国のアニメート各店アニメート通販 Amazon にて1月下旬に発売されます、うん、現在予約受付中ですのでぜひチェックしてみてください。いいですよ。続いてです。2022年11月8日火曜日にソニックゲームの最新作ソニックフロンティアが発売されました。ソニックならではの超音速アクションで広大な島を自由に駆け抜ける縦横無尽な新境地アクションアドベンチャーをぜひお楽しみください。先月に引き続きこの後のセガキンコーナーでソニックフロンティアを特集しますのでどうぞお見せ直しやす。続いてです。龍が如く維新極みのぬいぐるみやクリアスタンドなどのプライズ商品が発表されました。グッズは2023年2月より順次全国のアミューズメント施設オンラインクレーンゲーム等で展開予定となります。ご期待ください。はい、1分10秒です。続いてのニュースです。明日2022年11月26日土曜日にプロジェクト世界の公式リズムゲーム大会プロジェクト世界チャンピオンシップ2022オータム本戦が開催されます。本戦大会はプロジェクト世界公式 YouTube チャンネルにて生配信予定となります。詳しくは大会の公式サイトやプロジェクト世界公式 SNS などでご確認ください。いいですね。いいですね。1分いいですよ。今日順調ですよ。もう余裕で余っちゃってますから。あ、喋ってください。はい、どうぞ。続いてのニュースです。プレイステーション5、XBOX シリーズ XS、PC 向けソフトウェアゴッサムナイツが10月21日金曜日よりにワーナーゲームより発売されました。ゴッサムナイツはバットマン亡き後のゴッサムシティが舞台のオープンワールドアクション RPG です。プレイヤーはバットマンの仲間で熟練の DC スーパーヒーローであるバットガール、ナイトウィング、レッドフード、ロビンとなりゴッサムシティの新しい守護者として立ち上がります。ゴッサムナイツを先月のセガキンコーナーで特集しているのでぜひアーカイブでご覧ください。はい、まだ2分15秒かなりゆっくり読めます。続いてのニュースです。2022年10月27日木曜日にメガドライブミニ2が発売となりました。前作メガドライブミニの42本を超える60本もの人気タイトルが楽しめます。さらに当時は発売されなかったボーナスタイトルも加わって遊びきれないボリュームを提供します。発売日10月27日木曜日の早朝には東京秋葉原および大阪梅田でメガドライブミニ2発売を知らせる号外新聞が配布されました。こちらのデータは公式サイトでダウンロードできるためチェックしてみてください。2分55秒です。はい。あと2個しかない。おお、時間が余っちゃいますね。なのでここでちょっとゆっくり読みます。続いてのニュースです。はい。ハロウィンを記念してセガの社食にハロウィンをイメージしたメニューが登場しました。ご覧ください。可愛いですね。あ、可愛いですね。右からですね、モンスターボロネーゼ。鮭のパイ包みミイラ焼き、ゴーストの四色プレートと、いたずらゴーストのエビチリ丼といった数々のハロウィン限定メニューやハロウィン限定スイーツが社員の目とお腹を満たしてくれました。篠崎さんはどれが食べたいですか？私、あの笑ってるスパゲッティみたいなやつ食べたいです。ボロネーゼ、モンスターボロネーゼ。可愛いですね。美味しそうですね。続いて最後です、はい、何分でしょうか。今3分40秒余裕ですね、あと1分20秒あります。はい、最後です。2012年12月から運営しているセガ公式のツイッターアカウントが皆様の応援のおかげで2022年10月31日月曜日に50万人フォロワーを突破したそうです。おめでとうございます。12月で10周年を迎える節目の年に50万フォロワーを達成したことを祝して素敵なキャンペーンも予定しております。これからもよろしくお願いします。あと50秒あります。ところなんですが、まあ、私はですね、あのインスタを投稿するたびにインスタのフォロワーが減っていくという最近悩みがありますので、皆さんちょっとセガをねフォローしてくださってる50万人の皆様、ぜひ私の西村ほのかインスタ公式アカウントフォローお願いします。はい、コメントもあの見てます。ぜひよろしくお願いします。あと30秒あります。どうですか、最近の悩みなどありますか？悩み、そうですね、そうですね、でも私もインスタの使い方ちょっと分からなくって、そうですね、インスタのフォロワーでは悩んでですよね、インスタちょっと難しいですよね。あと15秒です。ツイッターはどうですか、順調ですか？ツイッター、そうですね、ツイッター毎日上げてるんですけど、最近ちょっとセクシーな画像を上げると、はい、セクシー警察が出てくるので悩みです。じゃあちょっとぜひ篠崎さんのファンの方もフォローでよろしくお願いします。
はい、フィニッシュ。はい、ありがとうございます。はい、5分ぴったしです。最初から飛ばしすぎたのもありますし、ちょっとあれですか、ニュースもう1本2本あってもよかったです。そうですね、確かにニュースが、なんか余裕でした。余裕でした。はい、これはだって普段のホノピーだったらまずちょうど良かった量だったんで、そうですね、やっぱ成長の賜物だと思いますよ。確かに、やっぱ見た目から入っていったんで。やば、違うね、やっぱ格好からだ ね、本当に、ね、やっぱジャケットを着るともうピシッとなるわけだ、はい、気持ちが引き締まってね、滑舌もしっかり話そうって、滑舌はそうでもなかったです。え、滑舌はそうでもなかったです。え、今日結構良くなかった。なんかささささささってなんか、ね、そう、めっちゃ調子良かったですけど今日。まあまあ比較的ね、良かったかな。良かったですよね。どうですか、篠崎さん横で聞いていて、これがまあうちの西村っていう感じなんですけど。なるほど、今日初めてお会いしたんですけど、かなり学ぶところあります。本当ですか。具体的にはどういう学びが。かわいいです。まずかわいい、はい、ニュースの読みの部分に関しては、読みの部分でもなんかもんわりもんわりしてます。もんわり初めて聞いた単語だ。初めて聞いた。もんわりしていた。なんかでもほのぴーちゃんのこの読みでこの番組の空気感がすごい伝わりました。なるほどね、アットホームなんだって。はいはいはい、アットホームと捉えていただきましたが、ありがとうございます。よかったですね。じゃあもんわりもんわりしているニュース読み、いいですね。ちょっと一つここに色がついたということで、西村さん今回はよくできました。ありがとうございます。はい、5回以内なんじゃない、つまずき。いや、つまずきはね、いっぱいあったと思うよ。え、そう、まあ、でも、比較的少なかった。まあでも15回よりは、先月よりは全然少ないと思います。ね、やった。いや、来月ちょっとパリピな格好で来てみてください。で、どうなるかっていうのは効果検証してみたいと思います。じゃあ、わかりました。来月パリピな格好してきます。よろしくお願いいたします。お楽しみください。